年の後だったよ。それっきり姉さんの消息がわからなかったんだが。生まれはどこ？おいら物乞いじゃねえよ。生まれはほら車だか。じゃあ下小学校？まともに行けばそうだけど。お前はどこなの？桜木町谷中小学校出たんだよ。